何を狩る？鹿。どちらへ向かうかの？鹿がいる方に。何を考えている？音が聞こえた。こっちだ。そっとしといてやれ。見て、足跡。あっちに向かってる。アトレウス。暴力は人を変える。だがそれは決して弱さではない。誰しも経験することじゃ。こっちにいるはず。あそこの枝が折れてる。行こう。頭に焼き付いてる。ナイフにブロック。シンドリの顔。はあ、いたよ。肘を上げて集中して正確に。なんで？逃げちゃったよ。我らも同じだ。それどういう意味？傷を負ってしまった動物は血を止めなければ死んでしまう。我らも傷を負った。そして今背を向け逃げている。僕のせいだ。いや、シンドリに会いに行こう。どこにいるかは大体想像がつく。行こう。ソリを使ってもいいかな。シンドリに何て言うか考えたい。ああ。どこへ行っても責められてるように感じる。行動には結果が伴うが、それは決して罰ではない。そうかな。もしも僕がオーディンの策に気づいていたら、不意打ちを阻止できていたら、もしもを考えても無駄だ、アトレウス。その通りじゃ。
神でさえ意のままにできんことはある。スバンナ、スペキ、ソリに乗っていこう。行き先はテュールの神殿。ミーミル、ブロックをよみがえらせる方法はないの？シンドリがやれたなら、またもう一度できないのかな？それは無理じゃ。ブロックが肉体から離れたように、魂がフルギャ、つまりは方向を見失ってしまうと、魂の湖まではたどり着けん。単に死ぬのではなく、来世さえをも失うのじゃ。そうなったらどうにもできん。もう会えないの？わしらに何かできることがあるなら、もっと早くに言っておるよ。ごめん、そもそも聞いた僕が間違ってた。凍ってなかっただけが恋しいな。船に乗ってどこか遠くへ行きたい気分だ。全部忘れてた。過ちから逃れることはできん。それを忘れることも身をもって知った。ああ、どこへ行こうとついてくるもんじゃ。どんな船旅にも目的地は必要。お前さん、寄り道しとる場合か？寄り道しとる場合。橋の下に昇降機がある。そこから神殿に行こう。アトレウス、なぜシンドリがここにいると思う？ここはあの二人が仲直りした場所だから。ここにいる。シンドリ、シンドリ、あ、本当にごめん、僕。いえ、聞きたくありません。何がごめんですか。オーディンには必ず償わせる。
その彼を招き入れたのはあなたでしょ。みんな欺かれていた。でもとりわけ欺かれた人がいた。違います。全て与えたのに、技術、友情、我が家、秘密、宝物、私から奪ってばかり。なのに私にはもう家族すら残っちゃいない。謝りたい？同情などいりません。僕らにできることは。僕ら？しらじらしい。何があろうと自分優先なくせに。できることなら私の前から消えてください。放っておけ。もう行こう。好きなだけ嘆き。僕らも家族じゃなかったの？もう違う。ああ、だがオーディンを裁けば少しは気も晴れるじゃろう。裁く？我らが求めているのは復讐だ。結局私は復讐から逃れられない。それしか道はないのかも。フレイヤの元に戻る。戻ったら僕らはいよいよ戦を始める。こうなってしまっては避けられない。チュールを探しに行った時はこんなこと望んでなかった。ブロックが死ぬなんてそんなつもりじゃなかったのに。分かっておるよ、アタロース。死んだりから全て奪ったんだよ。あれは悲しみのあまり放った言葉じゃ。真に受けてはいかんぞ。フレイヤに会うべきだよね。でもミズガルズに残るのも悪くない。少しだけでも。ああ、最後に冒険に出て気を紛らわすのも悪くない。しばしの愛だな。フレイヤはまだあの家にいるのかな？おるじゃろうな。オーディンももう戻ってこられんじゃろうし。
ほうき入れに隠れておったカラスどももいなくなった今、あの家は安全じゃ。仲間に背を向けはしないだろう。そうじゃ、今やオーディンは皆の仇。もう偽のテュールに惑わされる心配もない。しかしテュールとわしの平和への思いを愚弄するとは。やっ、